皆さんこんにちは。うさぎちゃんの日本語カフェへようこそ。店長のうさぎです。常連客の拓也です。いらっしゃいませ、拓也さん。今日もいつものブレンドコーヒーでよろしいですか？はい、お願いします。やっと一息つけます。実はさっきまで一人で焼肉を食べてきたんですよ。あら、いいですね。もしかして最近話題の一人焼肉の専門店ですか？そうなんです。カウンター席に自分専用のお肉を焼く機会があって、誰にも邪魔されずに自分のペースで焼けるんです。本当に快適でした。日本では今、そういったお一人様専用のサービスがすごく進化していますよね。今日はそのソロ活を支えるサービスについてリスナーの皆さんに紹介しませんか？僕もよく利用するので実体験を交えてお話できます。まずソロ活という言葉ですが、英語のソロは単独や一人という意味なので、一人で何か活動して楽しむことをソロ活と呼んでいます。明日の休みはソロ活で映画行くんだなんてよく使いますよね。最近はソロ活をする人が増えましたね。定番なのは拓也さんがさっき言ってきた飲食ですね。昔は一人で外食は恥ずかしいと思う人もいましたが、今は逆ですよね。例えば有名なラーメン店の一蘭は隣の人との間に仕切りがありますよね。はい、味集中カウンターと呼ばれています。あの仕切りがあるおかげで周りの目を気にせずラーメンを食べることに集中できる。あれはまさにソロ活の先駆けですよね。最近は焼肉だけでなく、一人専用の鍋料理店やカフェでも一人席にコンセントと仕切りがある場所が増えました。娯楽、つまり遊びの面でも進化がすごいです。店長、僕はよく人からに行くんですよ。人から、一人カラオケの略ですね。はい。一人専用のカラオケ店は部屋が狭い代わりに音響がすごく良くて、レコーディングスタジオみたいなんです。同じ曲を10回連続で歌っても誰にも文句を言われません。それは最高のリフレッシュですね。最近では一人専用サウナも人気だそうですよ。着替えからサウナ室まで全部個室なんです。誰かと一緒だと、そろそろ出ようかとか気を使う場面がありますが、一人なら自分のタイミングで全部決められますからね。それにしても、なぜ日本でこれほど一人専用の施設が整ったんでしょうか。僕は効率と心の自由の両立だと思います。例えばどんなことですか？誰かと予定を合わせるのは時間がかかりますが、一人なら今から行こうと決めてすぐ動けます。お店側も一人客はすぐに食べて帰るので、ビジネスとしてメリットがあるんでしょうね。なるほど。それに日本人は空気を読む文化が強いからこと、一人になれる場所ではその空気から解放されて本当の自分に戻りたいのかもしれませんね。そうそう、この前実はお昼休み、あえて同僚を誘わずに一人で公園でランチをしたんです。素敵ですね。一人でゆっくり過ごすことで同調圧力から解放された気分になったのではないですか？まさにその通りです。まずこの同調圧力という言葉、少し難しいですよね。同調圧力というのは、周りの人と同じ意見や行動をするように目に見えないプレッシャーを感じることです。みんなと一緒にしなきゃと思う気持ちのことですね。そうそう。日本では特に和を重んじる文化があるので、つい周りに合わせてしまうことが多いですよね。ねえ、例えばランチの時、何を食べたいと聞かれて、本当はカレーが食べたいのに、みんながパスタにしようと言ったら、僕もパスタでいいよと言ってしまう。これも同調圧力の一つですよね。日本語には空気を読むという表現もありますが、これも関係していますか？あると思います。その場の状況や相手の気持ちを言葉にしなくても察することですよね。空気を読みすぎると、自分の気持ちよりもその場がうまくいくことを優先してしまいます。誰かと一緒にいると会話を途切れさせないように気を使ったり、相手のペースに合わせて食べたり、それだけで脳は意外と疲れているんですよね。はい。だからこそ、一人になる時間は、その気遣いから解放される貴重な時間なんです。拓也さんは一人でいるときにどんな解放感を感じますか？まず何を食べてもいい、いつ食べ終わってもいいという自由ですね。スマホを見ながらでも、ぼーっと空を見ながらでもいい。誰の許可もいりません。自分だけのルールで動ける時間ですね。
そうです。そうやって外部からの情報を遮断して自分の心の声に耳を傾けると、ああ、自分は今これをしたかったんだなぁと再確認できるんです。これが自分を取り戻すということです。昔の日本では一人でいることは友達がいなくて寂しい人と思われがちでしたが、今は違いますね。ねえ、今は自立した大人があえて一人を楽しむ時代です。無理に誰かに合わせるのではなく、自分を大切にするために一人の時間をつける。それはとても健康的なことだと思います。もちろん誰かと過ごす時間も楽しいですが、その楽しさを 100% 味わうためにも、たまには同調圧力から離れて心をリセットすることが必要ですね。そうですね。心にゆとりを持てますね。そうそう。ソロ活はタイパとの相性もいいんですよ。タイパですか？タイパはタイムパフォーマンスの略です。かけた時間に対してどれだけ満足感が得られたかという効率のことです。コスパがコストパフォーマンスの略のように、タイパは時間バージョンですね。なるほど。現代の日本人は仕事も趣味も忙しいので、いかに短い時間で質の高い体験をするかをすごく大切にしているんです。確かに誰かと一緒だとタイパが悪くなることもありますよね。そうなんです。例えば友達と映画に行くとなると、とても時間がかかります。まずお互いの空いている日を確認する。そして何の映画を見るか相談する。それから待ち合わせの時間に早めに行って待つ。で、映画の後にどこでご飯食べると悩む。ああ、それだけで数日あるいは数時間使ってしまいますね。でもソロ活なら、今1時間空いた、あの映画を見ようと思いついた瞬間にチケットを買ってすぐに出発できます。この思い立ったらすぐに行動できるが最高のタイパなんです。映画を見ている間もソロ活ならではのタイパの良さがあるそうですね。はい。例えば最近の若い人の中には動画を 1.5 倍2倍などの倍速で見る人も多いです。効率的ですがちょっと忙しい気もしますね。でもソロ活なら、このシーンはもう知っているから飛ばそうとか、ここは感動したからもう一度見ようといった判断が自分一人でできます。誰にも合わせなくていいので1分の無駄もありません。お食事もそうですよね。誰かと一緒だと相手が食べ終わるのを待ったり、お会計を分けるのに時間がかかったりします。そうそう、一人なら食べたいものを食べて、食べ終わったらすぐにお店を出られます。その場ですぐに判断して決めることができるのがソロ活の醍醐味です。でも拓也さん、何でもかんでも効率効率と急ぐのは少し疲れませんか？鋭い指摘ですね、店長。実は日本人がタイパを気にするのは、無駄な時間を削って本当に大切にしたい時間を増やしたいからなんです。なるほど。作業や移動の時間を短くして、その分こうしてカフェでゆっくりコーヒーを飲む時間を贅沢に使いたいということですね。その通りです。効率化はリラックスするための手段なんですね。時間を賢く使って自分の心を豊かにする。それが現代のソロ活のスタイルなんですね。私もなんだかソロ活をしてみたくなってきました。それは嬉しいですね。ソロ活は無理せず自分が楽しいと思うことから始めるのが一番です。初心者の方にまずおすすめなのは何でしょうか？一番の王道はソロ映画ですね。映画館はもともと暗いですし、上映中は誰も喋りません。一人でいても全く目立たないんです。確かに、誰かと行くと終わった後に感想を言わなきゃとプレッシャーを感じることもありますが、一人なら気にしなくていいですね。そうなんです。その後にソロカフェで一人で日記を書いたり本を読んだりするのも最高に贅沢な時間ですよ。それなら簡単にできそうです。あとは一人焼肉や人からのように名前に一人とついているお店を探してみてください。そこは一人で来ることが当たり前の場所なので全然恥ずかしくありません。勇気を出して一歩踏み出すと新しい世界が見えてくるかもしれませんね。はい。自分を大切にする時間を大切にしてほしいです。では、ソロ活を極めた上級者が楽しんでいることは何でしょそれはやはり一人旅ですね。目的地だけ決めて、あとはその時の気分で電車に乗ったり、美味しそうな店に入ったり。誰にも遠慮せずに行きたい場所へ行ける。究極の自由ですね。最近はソロキャンプも人気です。自然の中で一人で火を眺めながらコーヒーを飲む。不便さを楽しむという大人の贅沢です。拓也さん、ソロ活を楽しく続けるためのコツはありますか？
欲張りすぎないことですね。何か特別なことをしなきゃと思わずに、ただ一人で自分の好きなことを丁寧にやるという気持ちでいるのが一番です。素敵ですね。自分自身の親友になるような感覚でしょうか。その通りです。自分を一番大切にする時間がソロ活なんです。皆さんもこの週末、何か一つソロ活に挑戦してみませんか？どんなソロ活動をしてみたいですか？もし挑戦したらぜひその感想を教えてくださいね。それでは今日ここまでです。さようなら。